巻きいたしましたら、手とタレで交差して、はい、仮紐で押さえてあります。はい、その上に三重紐をしております。はい、ここから折り結びをいたします。はい、タレ先を、はい、このように、はい、裏を出して上に持ってきました。はい、そうしましたら、はい、ここで、はい、手幅だいたい2つで15センチの30センチぐらいのひだを1つ作ります。はい、そうしましたらここで、はい、先に、はい、中心まで、はい、ここで輪が2つの2つ山ひだを作ります。はい、そして、はい、1本目、はい、この先を上に上げまして、はい、2つ山ひだの耳端をつけまして、はい、2本目に入れます。はい、その時にこう帯がこのようにこうゴムが上に浮くようでしたら、1本目の下から取り出しますと、はい、これで羽が固定いたします。はい、こんなひだを作りましたら、はい、この上に、はい、ここ開きまして、はい、自然に、はい、ここにかぶせまして、はい、この際から、はい、このようにつけまして、はい、同じひだを作ります。はい、中心から片山の長さを取りまして、はい、2つ山ひだを取りまして、はい、同じように、はい、この1本目に、はい、ゴムを通します。はい、そして小さいひだを、はい、このように上げまして、はい、こんな形を作ります。そうしましたら、はい、こちらの方も、はい、際から開きまして、はい、中央に寄せまして、はい、この羽の延長線上を、はい、2本目のゴムに、はい、このように入れましたら、はい、上端の中に、はい、中央に入れ込みまして、はい、このように右側はこの端を輪の中に入れるようにしませんと、はい、帯がつってきますので、はい、こんな感じ作りましたら、はい、はい、枕を入れます。はい、まっすぐに置いて、左は大きい羽の下、右は小さい羽の下を通して、はい、このように持っていきます。はい、そうしましたら、はい、背中につけまして、はい、この端だけを開きまして、はい、ここに羽を乗せて、はい、この感じを、はい、作りまして、はい、飾り帯を結んでおきます。はい、そうしましたら、はい、手先を、はい、このように開きまして、はい、両肩畳みをしまして、はい、
ここで耳輪が2つぐらいで、はい、中心に1つ折りひだを作り、隠しひだを作りまして、はい、3本目のゴムに左の方は、はい、この1本目のゴムに入れまして、はい、ここで開きまして、はい、同じ羽の長さ作りましたら、はい、この羽を中央に広げまして、はい、ここで、はい、これを上げて、はい、中心にタックを取って、はい、ここに帯締めを入れます。はい、中を上に折り上げまして、はい、左が3分の1、はい、右は中央に置きまして、そうしましたら、はい、ここで小さい羽を広げまして、はい、ここで、はい、肩に沿わせまして、